首が回りすぎる鳥類メンフクロウ。メンフクロウは何かを見るときに目を動かさない。代わりに首を回す。しかも人間ではありえない角度までだ。メンフクロウに限らずフクロウは首が異常なほど回る。その理由は単純だ。メンフクロウの目はあまり動かない。大きく発達した眼球が頭骨の奥にぴったり固定されているからだ。人間のように視線だけを左右に動かすことができない。そこでフクロウは首が回るように進化した。メンフクロウの首の骨は14個あり、人間の2倍の数がある。そして関節は回転させることを前提とした構造になっている。その結果首はおよそ270度まで回る。そしてこれだけ首を回しても脳の血流が止まらない。血管は複数のルートを用い一時的に血液を貯める構造まで備えているだ。フクロウの首は柔らかいから回るのではなく、必要だったから回るのだ。鳥類なめんなよ。チャンネル登録よろしくな。